先輩として絶対、先輩には絶対負けられないんだ。立ちました。戦力回避フラグちゃん。はい、皆さん静かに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 。はい、皆さんが静かになるまで100年かかりました。先生もうおじいちゃんです。まだ誰も喋ってないんですけど。なんじゃこいつ、うっざ。っていうかこれ何。皆さんにはこれからスポーツテストをしてもらいます。スポーツテストって、国民の運動能力を調査するために政府が定めたテストのことじゃ。走力や握力、体力や柔軟性など各項目を測定し点数をつけるんじゃ。点数をつけるテストってことは赤点や追試もあるってこと？いや、点数はあくまでもデータじゃ。点数が低いからといって再テストを行うことはない。そうなんですね。まあ点数が低いということはそれだけ運動ができないということなんじゃがな。で、なんで僕たちがそんなことしなきゃいけないのさ。そうだよこのクズ、ゲームしようと思ってたのに。はいはい、文句言っても無駄無駄。これは神様からのお告げなんだから。告げ？神様から頼まれたってこと？そうそう、みんなが運動不足になってないか確認してほしいってね。本当かな。本当本当、マブは嘘つけないよ。なんで片言。それにいい点数を取った人は欲しいものが一つもらえるんだって。それってもしかしてモブ君とデートできる件とか？いまいち釈然とせんが、まあ必要ならば仕方ないな。せいちゃん得意分野だから急に納得したね。うるさい。めんどくさいな。神様なんか頼まれたなんて嘘。これは俺が仕組んだテストさ。このテストで生存フラグさんのあんなポーズやこんなポーズを絶対見てやるんだ。生存フラグさんを呼ぶためにフラグちゃんたちも呼んじゃったけど、まあ問題ないよね。ライトモビル発売中。握力測定。怪しまれないためにも最初は普通に測定しよう。それじゃあまずは握力測定から。これで測るの？面白い形ですね。早く終わらせよう。おりゃふん。どれどれ、フラグちゃんが 26.9 キロ、失恋フラグちゃんが 27.3 キロ、破滅フラグくんが 27.0 キロだね。よし、先輩に勝った。3人とも似たような数値ですね。これってどうなの？20代女性の平均握力がだいたい28から29キロじゃから、まあ悪くはないじゃろ。そっか。え、調子でそれ。じゃあ男子は？20代男性の平均握力は45から46キロじゃね。まあ貴様の場合は13歳の平均値30キロと比較するのがいいじゃろ。下回ってる。次は僕だね。せーの、えい。どれどれ、師匠は2キロ。弱っ。頑張ったんだけどな。ちょっとレンレン、今力抜いてたでしょ。何のことかな。次はわしか。測定不能です。不良品か。一応300キロまで耐えられるんだけど。ゴリラかな。とても柔らかい。次は柔軟性のテストだ。長座大前屈。二人とも体硬いな。背中押してあげようか。うるさいよクズ。せいちゃん柔らかい。これくらいどうということはない。あれあれ、生存フラグさんともあろう人がその程度で満足？なんじゃと。ならばこれでどうじゃ。アイジバランス。すごい。いいよその角度。なんて無防備なポーズ。これはどさくさに紛れて触り放題じゃないか。じゃあそのままキープで。ヘブラ。マブくん。次は容赦せん。ほんとバカだな。気を取り直して、次はブリッジだ。はい。さっきはせいちゃんの際どいポーズに夢中だったから、私のことも夢中になるはず。どう、モブ君って。なんで。ついでに俺もテストしようと思って。この体勢結構辛いね。もういいや、次行こうっと。しーちゃん硬いね。これ何の意味があるのさ。体硬いと怪我するわよ。しょっちゅう転んでる人に言われたくないよ。うるさいわね。あだだだ。あ、ごめん。生
ゾンフラグさんすごいです。90度超えてるわね。おいマブオ、早く測れ。ああ、はいはい。ってパイがすんごい。これは測るときに偶然触れても仕方ないよね。それじゃあこっちの柔らかさも測ろうかい。ふっ、ひぼわ。貴様いい加減にしろ。ごめんなさい。フィジカルモンスター。次は20メートルシャトルラン。テンポに合わせて20メートルを行ったり来たりしてね。少しずつ速くなるから頑張って。おいモブ、貴様もやれ。え、いや俺は計測が。やれ。あ、はい。よーい、スタート。これ結構早いですね。先輩もう限界。僕はまだまだ余裕だよ。負けませんよ。もうダメ。体力なさすぎでしょ。もうダメです。きついよ。いや3分も早いって。2人とも運動不足なのかしら。まったくどいつもこいつも。もう無理。生存フラグさんと恋愛フラグさんまだまだ余裕そうですね。あの2人どうなってんの。いい汗かいた。このくらいは余裕じゃ。5キロ走り続けたのに。すごすぎです。で次は何じゃ。その前にテストの途中経過を発表します。え、赤点とかないって言ってたのに。いや景品あるから1位は決めないと。途中経過発表。1位は生存フラグさん。ま、当然じゃね。2位は師匠。え、あんまり頑張ってないんだけどな。3位は失恋フラグちゃん。3位か。4位は俺で、5位はフラグちゃんと破滅フラグくんの2人。同率ですか。しかも先輩と最下位争い。でも次の 100m 走はなんとポイント100万点。一番早かった人が1位です。まだ可能性はあるのね。先輩にだけは負けません。これそういう感じだったっけ。そしてそれじゃあ最後は 100m 走。まずは生存フラグさん、師匠、失恋フラグちゃんから。一着取ってモブくんとデートよ。適当に流そっかな。よーい、はっ、トップ。え、もうゴールしてる。記録は5秒。え、100m 走だよね。 50m 走じゃないよね。 50m でも世界新記録の速さですよ。あの人本当にどうなってんの。自己ベスト更新じゃ。姉ちゃん速すぎよ。張り合わなくてよかった。1位はほぼほぼ決まっちゃったけど、最後まで順位は決めないとね。負けませんよ。こっちこそ行くよ。よーい、へっ、はっ、おっそう。2人とも頑張れ。先輩として絶対。先輩には絶対負けられないんだ。いい勝負でしたね、破滅フラグさん。次も負けないからね。二人ともお疲れ様。まさか同着とはな。仲がよろしいことで。別にそんなんじゃ。ところで無謀さんは。痛い、医者呼んで医者。無謀さん大丈夫ですか。モブくんしっかりして。普段の運動不足がたたったモブオはスタートの勢いで転倒し足を骨折、入院を余儀なくされた。ちなみに1位の生存フラグは新しいダンベルをもらったらしい。モボさん、朗報です。どうは、いきなり何。 AFK ジャーニーが8月8日にリリースされました。もちろん知ってるよ、今プレイしてたとこだし。え、そうなんですか。 AFK アリーナの最新作で基本プレイ無料だからね。キャラ育成もしやすくて気軽に遊べるって評判ですよね。今ならお得な特典もあるとか。そうなんだよ、しかもコメント欄にあるギフトコードを使うとこれまたお得にゲームが始められるんですよね。先に言われた。詳しくは概要欄をチェックしてみてくださいね。全力回避フラグちゃんライトノベルも発売中です。概要欄からぜひチェックしてみてくださいね。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。どうしようかな。立ちました。ごめんするよ。ごめんってフラグちゃん。